行きましょう。お、ボイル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 。なんかが割れている。急げ急げ。食った。あ、割れた。そう。何グラムですか？20かな、30かな。トリプルフックです。あ、またバレた。やべ。何これ。これ。は？バカめ。なんかいっぱいいますね。キラキラバイブレーションなくて。生後だ。あ、違う。何これ。生後だ。群れでいますね。うん。うわ、出た、越前クラゲ。泳がせたら釣れるのはサメぐらいでしょうね。サメも食うかもしれない。確かに。座布団ビラメがいるのであれば。なんか当たりますね。うん、なんか当たるんですけど、それ乗った。さっきよりかはちっちゃい。お、キスじゃないこれ。やった。あ、バレた。やばいやばい。ナイス。ドラゲ閉めて、ドラゲ閉めて、ドラゲ閉めて。汗汗、オッケー、汗汗汗。もう一回汗。汗汗やってよ。うん、思いっきり。よし、負け。潜れた。ゆっくり。サメかいい。重い。サメ多いんだな、やっぱ。そうっすね。いいね。
おお、どうですか。ライアン避けるね。賢いね。成長中。はい、いただきました。よし、入った。よいしょ。よいしょ。よいしょ。うわ、強え。余裕でいきますね。帰りましょう。